配線か。なんかさ、ロマンって感じじゃん。ロマン、それってどの辺がすか？教えてほしいっす。なんか雰囲気とか森とかマジ自然って感じじゃん。でもそん中をこうやって電車が通ってたわけでしょ。ふふん、なんかそういうのがグッとくる人もいるみたいな。ごめん、うちちょっと適当言ったわ。こういう時ロマンを感じるとか言ったりするよなって思っただけ。ひどいっすよメイちゃん、せっかく面白そうだなって思ったのに。だからごめんってば。はしゃぐのも遊びに行くのも好きにすればいいけど、戻ってこないのだけは勘弁ね。休憩時間決まってんだから、現場に迷惑かけたら承知しないわよ。いいんすか？じゃあ遊びに行くっすよ。線路どこまで続いてるっすかね。ちょっと待ちなさい、なんでこっちに振るのよ。一緒にいるつもりなんて。見た感じ超続いてそうじゃん。橋まで行けるかな。だから冬がさっき言ったこと聞いてた。そういうことしてると戻れなくなるからやめなさいよって話を。行けるかどうか試してみるっすよメイちゃん、決まりっす。うっ、こら、冬は行かないって。2対1だもんね。行こ行こ、朝日ちゃん。はいっす。この人の都合無視すんのやめなさいよね。まあまあ冬子ちゃん、たまにはいいじゃん。だいたいいつもこのパターンで流されてんのよこっちは。冬子ちゃん優しいもんね。そういうことじゃない。いい？時間で測るわよ。休憩があと40分だから15分経ったら U ターン。橋に着かなくても絶対だからね。ん？20分経ったらでよくない？よくない、何かあったら困るんだから。10分前には待機場所についてるようにするの。はあ、なるほど、さすが冬子ちゃん。あんた今はいいにしても冬がいないときほんと頼むわよ。もちろん大丈夫、今学んだからね。で、妙におとなしい中学生、あんたも分かったんでしょうね。はいっす。15分経ったら戻るんすよね。そう、分かったっす。ちゃんと戻るっすけど、もし戻れなくなっても楽しそうっす。神隠しとか。はあ、物騒なこと言わないで、願い下げすぎる。森感すごいもんね。神様とか出てきちゃってもおかしくない感じはする。おかしくなくても神様だって隠す相手を選ぶ権利はあんのよ。神様選んでくれないんすか？つまんない神様っすね。10時半、早く着いちゃった。冬子ちゃん来るまでどこかで、どこか近くで、あ、蝶、あんな色の見たことない。大きいしこの辺にいるやつじゃない。あ、待って、失った。でも多分近くにはいるはず。だから
この辺探してたらまた見つかるかも。いない。あ、あの花に止まってるの。ん？あ、冬子ちゃん。あ、時間ぴったりに現れることなんて期待してなかったけど、期待してなかったけど、遅れるなら遅れるでせめて連絡ぐらいしなさいっつの。まあそんな常識があるとも思ってないけど。ったく、電話に出るぐらいはしなさいよね。どうせ変な虫でも見つけたんでしょうけど。そうよね。ああ、もう朝日。なんすか？待たせてごめんす、冬子ちゃん。あんた。あんたね、今何時か分かってんの？冬がどんだけ待ったか。11時半だから30分っすよね。そういうことを言ってんじゃないのよ。なんで一度連絡を入れるとかができないわけ？完全に冬子ちゃんのこと忘れてたんすよ。思い出した時はもう待ち合わせの時間過ぎてて、だから走ってきたっす。この珍しい蝶がいたんすよ。ああそう、それはそれは冬との待ち合わせより大事なことだわね。ん？思い出したからこっち来たんすよ。は？冬子ちゃんが待ってるって思ってこっち来たっす。どうしたんすか冬子ちゃん、なんかのモンスターみたいっすよ。うるさいわね、あんたのせいで生まれたモンスターよ。ほんと冬が待ちくたびれて帰ったりしてなかったことに感謝しろっつの。ん？あ、冬子ちゃん移動しなくて大丈夫っすか？時間結構過ぎちゃったから。あんたが言うんじゃない。まあいいわ、さっさと済ませるわよ。わかったっす。まずはご飯っすかね。違う、衣装を。もう何でもいいわ。じゃあ行くっすよ冬子ちゃん。今日はいや、それよりも橋の下の、こっち。ふんふん。お、朝日ちゃんだ。おーい。あ、メイちゃん。なんかご機嫌だね。どこ行くの？橋のところに行くっす。お、それって向こうの川のとこ？じゃ、途中まで一緒に行こう。うちもそっちに用あるからさ。好きなショップでセールやってんの、行くっきゃないっしょ。セール、それって面白いんすか？面白いよ。だっていろんなものが安く買えるからさ、超テンション上がるじゃん。弟と妹の服も買ってあげたいなって感じだし、お兄とお姉に合いそうなものがあればそれも見たいし、もう着く前からワックワク。へえ、
メイちゃん楽しそうっすね。そうだよ、超楽しいの。それこそアサヒちゃんとかいたらもっと上がる。え？アサヒちゃん可愛いからさ、着せ替えしがいがあるし、うまく盛れたら達成感もあるじゃん。まあもともと可愛いんだからそんなに盛る必要もないんだけど。うん。アサヒちゃんは走で何すんの？ああ、橋の下の石を見に行くせ。石？なんか誰かが並べたみたいな形してたから今日どうなってるか見たいなって思って。へえ、あれかな、なんとかの地上絵みたいな。上から見たらメッセージに見える的なやつ。いや、橋の下にあるんでそういうのじゃないと思うす。上から見られないし。あ、マジじゃん。うちのバカ。でも人が並べないとあんな形にならないはずなんで、うん、なるほどね。今日はお互い楽しいこと抱えてるってことだね。そうっすね。良きかな良きかな。ってこれ使い方合ってる？あ、はいす、多分。じゃあこの辺でお別れかな。アサヒちゃん、石の意味分かったらうちにも教えてね。はいす。今日は橋の下の、うん、メイちゃん、やっぱり私メイちゃんと一緒に行くっす。え？そっちの方が面白そうっすから。急にどうしたん？でもいいよ、一緒に行こう。うちが超似合う服見つけるからね。はいっす。